せめて17歳の誕生日はこの町で迎えたかったな。逃げましょう。え、大人に見つからない場所に。嬉しい、私もそう思ってたの。誕生日までみんなで家出するの。7日間限定のバースデーキャンプ。晴れた空の青さすらも雲に隠れた。バカ娘が、表沙汰になる前に必ず見つけろよ。ガキが調子に乗りやがって、もうまともな人生を送れるなんて思うなよ。ケチ破れるもんならやってみなさいよ。押してー。青春ごっこは終わりだ。やったことの責任は取ってもらうぞ。たかだか1週間反抗したところ何も変わらない。大人は嘘つきだ。優しい顔して嘘ばかりつく。それだったら俺は大人になんてならなくていい。この決戦の地に僕は立っている。大事なのは結果じゃなくてチャレンジすることよ。譲れないもののために我を通せるのが若者の特権ってやつです。本当の自分を知られて何かが変わってしまうのが怖かったんです。隠してない本当の私を。ここにいるみんなにだけは見てほしいから。本当の俺を知ってもらいたい。僕らの7日間戦争。